皆さん、こんにちは。淡井圭介です。本日2024年、10月の27日、12時10分、先ほど、ドジャースの試合が終わりまして、なんとか4対2で、勝つことができました。本日の試合ですが、山本由伸投手が、先発投手で、頭の中の供給なんですけども、例えば、ドジャースのアメリカ人や他国の人に関しては、頭の中の供給に関しては、2カ国乗せだとか、上乗せという形で、対応しました。で、山本由伸投手なんですけども、頭の中の供給、最初ちょっとピッチングがコントロールが不安定だったところがあったと思うんですけども、頭の供給がなかなか、渡す量とかもそうなんですけども、あまりうまくいってなかったんですね。途中で気がついたのが、画面上では、山本由伸投手は髪の毛を染めていますと。で、僕は髪の毛を染めていませんと。学校の、日本の学校の義務教育では髪の毛を染めたらダメだと。そういう教育を受けてきてるんです。で、これはエネルギーの残存量問題や、海洋基本法違反など、様々なところに、抵触してきています。で、試合が始まる前に世界のルールは法律だとか、そういったことを、撮影しながら言って証拠作りをするのもありますし、同じ内容を、心の声で、現場のドジャースの皆さんに、伝えたりとかしています。これはいわゆる心の、言葉や喋ってる言葉、頭の中で考えてる内容とかの、組み上げで、その日一日の、土台を作っていくんですが、今日の試合、ドジャースの方が、先制ホームランを打たれたんですが、カウント的に、次、狙っていったら、いいボールですと、狙っていくべきですと、そういうふうな内容を伝えて、ホームラン打たれてます。他の、バッターの方たちとかも、他の例で言いますと、5回の、T. ヘルナンデス選手の、ノーボール、ツーストライクの後ですね、ほぼ相手ピッチャーは、その時、点数は、さらに追加点が入って、てる場面でしたっけ。相手ピッチャーからしたら、そのカウントではまず、ストライクゾーンに、まずボールを投げてこないというところで、ボール球に気をつけてくださいと。それを、2球続けてお伝えして、カウント 2-2 になったところで、その次そろそろですという言葉を、送っています。それプラス、選球眼プラスバットコントロールで頭の中を渡すと。そういうふうな形で、ヒットを打ったりなどですね。最終的に最後の方なんですけども、最終回、なかなかちょっと、苦戦してた部分があるんですが、頭の供給をしっかりと、渡すことが、困難な状況が、発生していました。で、最後、フライを打ち取った時なんですけども、ドジャースのベンチが映ってる時にですね、山本由伸投手が見受けられたんですかね。それとあと笑ってる選手がいたんですよ。笑ってる選手に関しては、罰を入れておきました。ベンチでいようが何しようが、基本的に、試合中に笑うっていうことは良くないんですよ。そういう時だったら、例えば攻撃の時だったらヒットが打てない、守備の時だったらアウトが取りにくい、アウトが取れなかったりだとか、そういうふうな、現象があります。で、そこで罰を頭の中で描くことによって、で、対応しました。それとあと、こちらは髪の毛を染めていないという内容ですね。だからそれで、自分の頭の中を渡さなくても、フライで、打ち取ってる場面か、自動で頭の中が
そのコンピューター判断で行ってたかのどちらかだと思います。まあ、いろんなケースがあるんですよ。まあ、こちらが考えた内容とか、いろんな部分が影響が出てきてるので、まあ、最後の方はちょっと対応難しくなったんですけども、まあ、山本由伸投手がホームラン打たれた時は頭の中一切行ってなかった時なんですよ。だからまあ、それに関しては、まあ、あんまり、心配していただかなくて結構かと思います。まあ、そういうふうな、カメラワークとかでも、ちょっと頭の中とか言葉のワードの組み上げだとか、あとはまあ、ピッチクロックというその秒数に関しての、部分で言葉のワードはしっかりと組み上げれなかったりだとか、特にカメラワークをいろいろこうしながらだと、投球動作がどうなってるかっていうところはわからないんですよ、私の方では。急に画面が変わった時にもう投げ始めてる。で、このリリースするまでに言葉のワードの組み上げを基本的に行っていなければならなかったりします。まあ、それを、頭の中プラス、ホームページは YK スケの力を、頭の中で、よぎらせて、自分たちの優位性は、捨てないだとか、渡さないだとか、まあそういった内容で、対応する時もありました。まあ1試合目に関しても、先制点を取った後、スタントン選手にホームランを打たれた形だったと思うんですが、まあその後も、試合諦めずに、取り組んで、場面、ツーアウトではありましたが、満塁という場面を、作って、フリーマン選手、私の見立てでは、まあ、それまで長打が、ポストシーズンではなかったという記事を見かけたんですが、そのバットコントロールに関しては非常に良かったので、フリーマン選手、硬い人であると、まあ、手堅い人であると、まあ、しっかりしてるという意味で言っています。で、それまで、1試合目に関しては途中から、その日、その試合中などで組み上げた心の声のワード通りだとか、それで、まあ、ピッチクロックというその早い間合いで投げてくる内容に対応しました。短い言葉のワードじゃなかったら、なかなか対応がしにくかったんですけども、あの場面ですごく時間があったんですよ、バッターボックスに入るまで。だから、通常通りの、淡井圭介の、選球眼プラスバットコントロールで頭の中をお渡しいたしますと。まあ、その言葉のワードはしっかりと組み上げて、頭の中の供給がフリーマン選手へ行って、しっかりと、ホームランを打てていました。で、まあ、それに関しては、特にフリーマン選手は、その芯で捉える能力が非常に高いという感覚が私の中で、あったんです。で、まあ、調子も良かったですし、まあ、あの場面、仮にホームランじゃなかったとしても、満塁でしたから、ヒット1本でも逆転してる可能性が非常に高い、場面でした。まあ、それが一番最高の形で、満塁ホームランという形で、まあ、点数差なんですけども、まあ、3点差がついてるんですが、まあ、天気に関する、点数、まあ、大砲消滅に関してはもう少し得点があっていいっていう話とかもあるんですけども、それをゲームの途中で、点差っていう形で、途中で中盤あたりで組み込んで、最後3点差っていう形で、勝っています。で、まあ、その辺のところは日本人選手に聞いていただいたら、よく点数のことについてはよくわかるかと思います。あとは、まあ、
大谷翔平選手ですね、まあ、1試合目、ホームランかと思われるようなライナー性の鋭い当たりを打ってと、まあ調子自体は、そんなに悪くないと思うんですね。で、あとはまあ初球から狙ってた、場面、2試合目もそうだったんですけども、その辺のところをまあこちらとその考え方が一致して、頭の中がしっかりと渡すことができれば、ホームランを打ててる可能性は高いです。ライナー性の当たりとは別にいいです。ライナー性の当たりを頭の中の供給できてましたので。あとはまあ本日の2試合目のスライディングの時の、左手首ですね。まあ明日は幸い移動日ですので、1日、体の痛み、まあ、回復が、見込めますので、まあ、スローモーションの VTR を見たときに、こう、変に手首をこうブキッてしてるような内容でもないですから、衝撃的な、こう、自分の体重のその衝撃的な内容で、まあ、手首に、ちょっと負担がかかったというような、状況かと思います。まあ、次の試合で、中1日ありますけども、まあ、手首の状態に合わせて、まあ、とにかくヒットゾーンに、ヒットを打ち込むだとか、まあ、そういうふうな、形で、まあ、左手はしっかりと回復してるんだったら従来通りの、打ち方でいいと思うんですが、まあ、そういうふうな形で対応していただけたらいいんじゃないかなと思います。本日は皆さんお疲れ様でした。最後の方の場面でヒヤヒヤする場面がありましたけども、1試合目で、まあ、ヤンキースさんがリードしている場面で、ドジャースさんの方が、追いかける形で、満塁っていう場面ができてって、こちらは成功してるんです。で、今日の試合に関しては、同じように、2点差まで来た時に、ワンアウト満塁という場面で、でこちらは、その後、抑えれてるというところで、勝敗の、分かれ目、まあ、同じような局面が、両チームに、これもペナントレースもそうなんですけど、日本の国内も、まあ、同じような現象がその試合内で、起きたりだとか、まあ他の試合で見受けられたりだとか、まあそういうふうな形が、あります。まあそこを、うまく、対応できたというところで、2勝0敗という形で、3勝目まで、3試合目まで進むことが、できるようになりましたということです。で、もともと最初の1試合目2試合目、絶対勝ちに行くというような形で、こちらも対応していました。まあその辺のところでしっかりと、2勝できたのは、大きいなと思ってます。まあ、この後、崩れないように、3試合目4試合目5試合目と、ありますけども、まあ早かったら4試合目で、決着がつくかと思うんですが、しっかりと、対応をしていきたいなと思ってます。以上です。本日は皆さんお疲れ様でした。長い間ご視聴ありがとうございます。日本人の、野球関係者、マスコミの方たちで、まあ、翻訳して伝えていただければいいんじゃないかなと思います。以上です。それと一つ言い忘れてたんですけども、6回にですね、ヤンキースの選手が、審判の方にタイムをかけたと思うんですけども、頭の中ちょっと脳没拘束になられましたでしょうか。こちらもそうだったんですよ。で、これは普段、自分の、勝ちに行ってるチームに頭の中の供給ができてるときは、基本的にはその脳梗塞みたいな形にならないんですよ。その相対する、相手チームの方に頭の中の供給がいってしまったりすると脳梗塞みたいな形が発生してるような気が
します。で、まあ、その後浄化をかけた瞬頭の中に心の声で、浄化っていうものを頭に、描いてかけて、まあ、脳梗塞状態から出するんですが、まあ、それも法律用語なんです。で、その瞬間、ヤンキースのバッターの方がすぐに、さっとまたバッターボックスに入られたんで、まあ、そうなんじゃないかなというのが、私の見立てです。まあ、これは昨日の、まあ、日本でも日本シリーズが行われていまして、セントラルリーグ、パシフィックリーグの、まあ、日本シリーズに進める、チーム同士が、日本一をかけて試合を行うという内容なんですけれども、まあ昨日横浜 DeNA さん側で、試合対応していて、まあ、ちょっと頭の中の脳梗塞状態に、頭の中を渡すときになる場面が、結構ありまして、まあ、だいぶ、まあ、試合中四苦八苦した方なんですけども、まあ、残念ながら昨日試合敗れたんですが、まあ最後の最後まで、分からないところまで、まあ、試合、まあ、展開的に持っていくことができました。5対0で、最終イニングまで来てましたので、普通の人間だったら諦めるんですが、もうこれ短期決戦ですから、5点差をひっくり返した例とか今までたくさんあります、世の中に。ですから、絶対に、それでも勝ちに行くというような形で、対応してまして、うん、まあ、結果は5対3なんですけども、その時、2アウト1、3塁で、まあ、バッターが牧選手っていう人なんですけども、ややセンター寄りで、左中間の方に打球を打ってセンターの選手に追いつかれてしまってるんですよ。でもう少し、3メートルか5メートルほど、左バッターから見て左の方、要するにレフト側の方へ打球が飛んでいっていたら多分抜けてると思うんですね。で、1、3塁でしたから同点になってたと思います。で、その後、まあ、頭の供給とかすごくうまくいくような状況を作り直すことができましたので、本当に試合って神一重だなと思います。その今日のドジャースさんの試合、昨日のドジャースさんの試合もそうですけど、ヤンキースさんとドジャースさんの試合、どちらが勝ってもおかしくないと見える場面だったと思うんです。昨日の試合に関してはドジャースさんが、逆転できましたと。で、今日の試合に関しては、1打出たら、同点、ホームラン打たれたらっていうような、内容でしたけども、まあ、試合ってこういうものかと思います。本当に、甲をつつけがたい、神一重の、試合、こういうものが、まあ、ワールドベースボールクラシックでもそうでしたけども、こういうものだと思います。以上です。まあ、ちょっと脳梗塞の部分のところは気になりましたので、お伝えしておきました。以上です。皆さん長い間ご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。